どうも、陰性水草大好きカプラです。おはようございます。私には愛している水槽があります。それがこの60センチ陰性水草水槽です。この陰性水草水槽は私の大好きなブセファランドラ、アヌビアスナノを有り余るほど使って作ったレイアウトです。手塩にかけて8ヶ月間育てた水草たちは元気に根を張ってみずみずしい葉っぱを広げて育ち続けてくれています。そんな中、事件が発生しました。何者かによって水草がきれいに食べられてしまいました。私としたことがこんな大きな変化に気づかなかっただなんて、今となっては非常に後悔しています。今日はこのことについて詳しく話をしていきたいと思います。一応動画の後半ではこの食べられてしまった葉っぱをどうやって復活させるか対策もしたので、私と同じように陰性水草の復活を願っている方は参考にしてみてください。改めましていつもご視聴ありがとうございます。カプラです。今回皆さんと一緒に見ていく水槽はメンテナンスがめちゃくちゃ楽な状態に仕上がってます。立ち上げて8ヶ月経ちますが、一度も水替えもしておらず、こういった管理が楽な水槽を使ってこんな管理をしているよというのをこのチャンネルでは公開しています。忙しい人でも楽して綺麗な水槽を長期維持することをテーマに動画を作ってます。ぜひチャンネル登録していただいて少しでもお忙しい皆さんの参考になればと思います。今回被害のあった水槽はこちらです。今年の3月に60センチ水槽でこんな感じの陰性水草水槽を作りました。月日は早いもので立ち上げからもう8ヶ月が経ってもうすぐ9ヶ月が経とうとしています。立ち上げから未だに水替えをしておらず、足し水だけで管理できています。苔もほとんど生えません。頻繁な水替えって仕事や出張をしていたりするとあまりできなかったりするので、本当にめちゃくちゃ楽に管理できてます。水草の量もかなり増えてきました。そろそろ株分けをしてまた水草を増やそうかなと思っていた矢先に今回事件が起きたのです。とても悲しい事件です。陰性水草がこの水槽の中にいるとある生物に食べられてしまいましたため息しか出ません。一応被害状況を確認します。犯人はここに植わっているブセファランドラクダカンとミクロソリウムナローリーフだったものを食べていたようです。他にも細々と葉っぱの欠けたアヌビアスナナとかがありますが、一番大きな被害があったのはこの場所のようですね。この水槽で一番高い水草のブセファランドラクダカンを食べてしまうなんて非常に美食家ですね。よりによって一番の高級食材を食べられてしまうとは。1株2000円ぐらいする綺麗な個体だったんですけどね。2、3年かけて成長させた株だったので、ピーマン円の損害額ですさあ、ここで皆さんに問題です。どんな生態に水草を食べられたのでしょうか。さて、ここから犯人考察に入ります。水草を食べてしまう生態はいくつかいます。私はあまり生態には詳しくないので多くの生態について語ることはできませんが、今まで飼育したことのある生態で言うと、水草を食べるものはヤマトヌマエビ、シルバーフライングフォックスあたりですね。ヤマトはまだマシですが、シルバーフライングフォックスはプレミアムモスやウィローモスといったモス系の新芽を食べます。ショートヘアグラスの新芽まで食べてしまうことがあります。それゆえシルバーフライングフォックスは黒ひげゴケをよく食べてくれるっていうことで有名なんですが、その反面柔らかい口に入るような大きさの水草は非常に好んで食べます。ガジガジいっちゃう傾向があるんですよね。私は飼育したことがありませんが、金魚も結構食べるそうです。金魚はアヌビアスナナの新芽も食べてしまうくらい食べちぎる力があるようです。他にも水草を食べる生態を知っている方がいたらぜひ教えてください。私も勉強させていただいて気をつけますのでよろしくお願いします。さて、今回私の
愛するこの陰性水草水槽で食べられてしまった水草はブセファランドラクダガンの群生ミクロソリウムナローリーフです。どちらも 2,3 年かけて育った自家育成株です。今までいろんな苔取り生態と付き合ってきた私ですが、こんな硬い葉っぱを食べてしまう生態とは出会ったことがありませんでした。皆さんはこの水草を食べた生態、もうわかりますでしょうか？ヒントです。私の先日公開したこちらの動画、タイトルが60センチ水槽の立ち上げから維持管理が楽すぎたので徹底解説という動画内で、この水槽内の生態を紹介しています。その中に正解があります。振り返ってみましょう。今現在飼っている生態はオトシンクルスネグロが2匹、ヤマトヌマエビが 3,4 匹程度と、ミナミヌマエビが5匹程度と、あとザリガニの赤ちゃんが1匹いますね。魚は入れてません。私の好きな水草を観賞する水槽ですので、苔取り生態以外は入れてないです。皆さんいかがでしょうか？もうお分かりですよね。私の大切なブセファランドラクダカンミクロソリウムを食べ散らかした生態はこの子です。バルタン星人です。ザリガニの赤ちゃんですね。これが現行犯です。水槽を見た時にたまたま撮影できました。完全に水草食ってるんですよね。マジかと思いつつも、それは当然だよなと。あの硬いスルメを食べられるほどの強力な噛みちぎる歯を持ってるんだよなと、妙に納得してしまいました。この光景は本当にたまたま発見したんですよね。普段何時間も水槽を見ないので、水草がなんとなく、管感がなんとなく減ってきたなと感じる時が一瞬あったんですよ。一瞬あったんですけど、気のせいかなと。こんなもんだったかな。スルーしたんですよね。そしたらミクロソリウムが、なんか削れてるな。なくなってる？もしかしてという風な感じになった時に、なんか変だぞと思って、見たら食べていたと。バルタン星人が、水草を侵略していました。こういった流れですね。で、このザリガニなんですけど、今年の夏、9月に行きつけの川で拾ってきた生態です。私がザリガニを飼ったのはもう30年も前のことですね。今回のこのザリガニはたまたま川でエビを捕まえに行った時に網に引っかかったんですよ。そのとってもね、ちっちゃいザリガニ、赤ちゃんのザリガニだったんで、もうほんと2センチもないですよ。その懐かしさと可愛らしさから家の水槽で飼い始めました。水草水槽で飼ったらマスコット的に可愛いんじゃねと思って陰性水草水槽に入れました。この水槽はエビにしか特に餌をあげてなくて、3日に1回ぐらい、海藻系の、あまり水を汚さない植物系の餌を与えています。それ以外は水槽の底に溜まっている枯れた葉っぱとか、そういったものを食べているようです。このぐらいのね、餌のあげるペースなので、ザリガニもそこまで大きく育たないだろうと、踏んで早2ヶ月ですね。あっという間にこの大きさになったというところに、めちゃめちゃ驚いてます。3倍、4倍、5倍ぐらい大きくなりましたね。たったの2ヶ月でここまで大きくなるとは思ってませんでした。このエビちゃんも本当に最初は第一関節くらいの大きさだったんですよ。本当に小さなザリガニだったんですが、気づけば人差し指くらいの長さの大きさになってました。何食ってこんな大きくなってるんだろうっていう風に一瞬思ったことはあったんですが、その時はね、あんまり深く追求しませんでした。枯れた葉っぱとか落ち葉を食べて掃除してくれてるのかなとちょっと前向きに、考えてました。そんなことを思いながら、またしばらく経ってある時、パッと目に入ったのがその光景だったわけです。ザリガニってこんな硬い葉っぱ食べるんですね。びっくりしましたよ。ザリガニという生態についてあまりにも私が知らないことが多すぎましたね。で、このザリガニは川で拾ってきたザリガニなので、もしかしたら、数ある中でニホンザリガニかなと。
日本に古来から住む、由緒正しきザリガニかなとちょっと考えてます。というのも今日本にはザリガニは3種類いて、日本ザリガニとアメリカザリガニ、内田ザリガニというのがいるようなんですが、この中で外来種がアメリカザリガニと内田ザリガニだそうです。で、アメリカザリガニは多分皆さんよく見たことあるロブスターみたいなね、真っ赤な赤いやつです。で、内田ザリガニっていうのは大きさが15センチくらいまで育つそうです。15センチってめちゃめちゃでかいですよね。怖いですね。で、その内田ザリガニは北海道に限定的に分布しているらしいです。この3種類のうちでどのザリガニかなと考えてみると、私の家のザリガニは赤くないのでアメリカザリガニではないなと思いました。それプラス私の住んでる地域は北海道ではないので、消去法で日本ザリガニかなといったところですね。何食べるのかというと、ザリガニは雑食性で水生植物、藻類、小魚、昆虫、あと水生生物の死骸などを食べるようです。またエビ用の餌や野菜も好むそうです。昆虫を食べてしまうほどの強い歯を持っているということですね。昼間は物陰に隠れて夜間に活動することが多いそうです。確かにこの犯行現場を捉えたのは水槽のライトが消えかけている時間帯でした。最近ザリガニ見ないな、どっかに隠れてんのかなって思っていた矢先の出来事だったので、この水槽のどこかに身を隠して潜んでいたんでしょうね。そして夜のようなブセファランドラやアヌビアスナナ、ミクロスリウムをガジガジと食べながら大きくここまで育っていったんでしょうね。さて、食べられたブセファランドラ、クダカンとミクロソリウムについてです。この株をなんとか復活させたいと思ってます。それこそ 2,3 年かけて新芽を出して大きくしていきたいなと思ってます。なので少し成長速度を上げるためにライトをピンポイントで照らしました。使ったのはアクアフレ UVA ミニ 7F です。水中でも使える IP68 対応の防水スポットライトです。照射野を広げたり狭めたりすることができるので、スポット的に水草に光を当てています。この水槽は60センチ水槽なんですが、30センチ水槽用のライトを吊り下げて使ってます。スペックはこちらです。アクアフレア UVA M300RGB SE です。1500ルーメンのライトなんですが、出力を 25% 程度に調整して使っています。こうすることで苔も生えずに陰性水草も成長させつつ、綺麗な陰性水草水槽を長期維持できます。詳しい兆候とかは以前公開したこちらの動画を参考にしてください。水面に出ているアヌビアスナナが葉焼きしないレベルでの光の設定なので、ザリガニに食べられたブセファランドラクダカンの位置ではPPFD が20も出てません。測ってみたら6くらいでした。多分水面のヤマザキカズラが以前より大きくなったせいで少し物陰になっているようです。そこで今回ミニ 7F を使ってスポット的に光を当てて成長を促進させようと考えました。ミニ 7F は少し照射野を絞って光量設定はこんな感じにしています。ワームホワイトが 8%、クールホワイトが 7% です。このライトはもともと2種類の色温度の違うホワイトカラーの波長を持っていて、これらをミックスすることで新しい波長、色合いに調整できます。光量はマックスで 7W、400ルーメンなので、それこそ小型のボトルアクアとか、レイアウトの中でスポット的に照らす演出のライトとして使えます。実際に PPFD 測ってみますと、スポットライトなしで PPFD6 です。で、ありで PPFD20 に設定しました。これの3週間ほど経ったのが現在の様子で、少しだけミクロソリウムは新芽が出てきました。ブセファランドラクダカンも頭頂部に新芽が出そうな感じが出てます。至って順調ということで、このまま放置してまた様子見ていきたいと思ってます。さて、ザリガニはというと、
9個使っていない45センチスリム水槽に入れました。大磯綱を敷いて飼育水を入れて、そのままザリガニをドボンしました。この水槽については動画撮影してないんですけど、ちょっと見切れて映っている動画もありましたので、こんな感じになってます。一応フィルターを動かしながら、育成しています。そんな矢先、トイレで家族の叫び声が聞こえて駆け寄ってみると、そこにザリガニを発見しました。どうやら水槽を飛び出して階段を降りて1階のトイレの中まで移動してしまったようです。ザリガニって飛び出るんですね。しかも陸地を歩けるとは、そこまで考えてませんでした。一応水槽の中に戻して蓋を閉めました。今後もこのザリガニは大事に育成していこうと思います。ザリガニは草だけ食べて大きくなることが分かったので、餌はトリミングをした山崎カズラの葉っぱをあげることにします。もし水草水槽でザリガニを飼っている人いたら教えてください。この動画を見て、うちの水草水槽にもザリガニを入れてみようと、思った方、コメントください。コメントなくなっちゃうか、こんなこと言うと。